こんにちは。こんにちは。ヤシの木リハビリ訪問看護ステーションの長谷川と山田です。本日もよろしくお願いいたします。はい、今日は簡単異常、椅子を使った異常方法ということで、簡単な異常方法として、膝を床について今やるようなね、膝ロックの方法であったりたくさん紹介させてもらってるんですが、床にね膝をつくことがやはり衛生的にできないという施設ありますので、椅子を使ったやり方で、紹介したいなと思います。最後までご視聴ください。僕たちヤシの木チャンネルではこういった介護技術を紹介しておりますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。はい、機能訓練スクールといいまして、僕が講師を担当しております、オンラインスクールもありますので概要欄に貼っておきます。ぜひそちらもチェックしてください。では、実際にね椅子を使った異常方法を説明していきます。はい、では椅子を使った異常方法をね紹介していきます。まず大元となる方法としては前紹介してます、膝を床について片膝立ててお腹にね利用者さんのお膝を当ててここでロックして、移乗するようなやり方なんですが、床にねつけれないということでこういう椅子を用意してください。できればこういうねキャスター付きの動くような椅子よりかはこういった何でもいいんですけど固定される椅子の方が安全やとは思います。はい、じゃあこれをね使ってやっていくんですが、真正面に座るんじゃなくて、ちょっと斜め向きます。車椅子と利用者さんの間を向くぐらいの気持ちで、座ってください。で今ちょっとかぶるので見にくいので、逆方向の、異常も後で撮影しますのでね、ぜひそちらも見てください。じゃあまずこうですね、椅子に座って車椅子と利用者さんの間を向きます。でポイントはこっちですね。利用者さんの車椅子に近い方のお膝を手でロックするって感じなんですけど、ちょっとやってみます。はい、潜り込みますとこっちですね、こっちが利用者さんを、介助者の肩ですねに潜り込んで、ちょっと今全く見えてないと思いますけど左手で、利用者さんの右足をロックしてます。でこっちの手で、液下でもどこでもいいので持ちます。ズボンは持たないようにしてくださいね。はい、ここを押さえてぐっと立ってもらうと。これで今山田君どうですか？もう座れないですね。座れないですか？はい、はい、でこのままくるっと回っていただくといったやり方になってきます。ちょっと見えにくいと思うので反対で、車椅子なしでやってみます。はい、どういうことかというと、ここに車椅子があると思ってくださいね。で、車椅子と利用者さんの間を向きます。はい、で、利用者さんの車椅子に近い方のお膝に手を当てます。ここでロックするような形ですね。はい、で利用者さんの車椅子に近い方の脇に潜り込んで、背中に乗せるような感じですけど、腰を曲げちゃうと腰痛めるのでそうじゃなくて、僕の背中はまっすぐ股関節を曲げてるようなイメージでやってください。でここロックで手がフリーでロックすると結構力いったりするので、肘をね太ももとかに当てて固定します。こんな感じで。はい、でこの時にここから利用者さんを、上にね立ち上がらせようとしても立ち上がらないんで前ですね。前、利用者さん前、わかりますか？利用者さんをこういう感じです。僕は今この手で押しているのでもなくて、ちょっと乗ってるこの脇を肩で引いてるようなイメージですね。ここから後ろに引いてるようなイメージ。はい、どうですか？もうどうしようもできないですね。どうしようもできないもうなさられるがままって感じ。はい、はい、でこのままこう回っていただくって感じですね。で椅子に座るって感じです。はい、すごい簡単なやり方にはなってきます。じゃあ今度は車椅子からベッドに乗り移っていただくやり方で紹介しますね。はい、はい、じゃあ今度は車椅子からベッドに乗り移っていただくんですけど、先ほどと一緒でベッドと利用者さんの間を向きます。はい、で乗り移っていただきたい方向、今度ベッドの近い方のお膝をロックします。で潜り込んでこうですね。はい、で今度は僕が、右の肩を利用者さんの脇あたりを後ろに引くような感じです。こうですね。はい、これでどうですか今？はい、もう座れもないですし、座れないですね。膝折れもできないですね。はい、じゃあこのままくるっと回っていただけたら異常ができるっていう感じですね。はい、ちょっとこの角度でもう一回やってみますね。
で、車椅子の位置ねちょっと近すぎると異常した時に絶対お尻当たるので、近づけたいけどそこまで近づけない、まあ、絶妙な位置やとは思うんですけど、ここはね経験で、なんとなくこの辺かなっていうのは、感覚的に覚えてもらえたらいいのかなと思います。ではいきます、今度はここですね、間を向いて車椅子に近い方の膝に手を当ててロックですね。まあ、その前に潜り込んでもらってもいいんですけど、潜り込んでロックして、でこれも後ろに引くと立てますね。はい、大丈夫ですか。はい。でこのままくるっと回るっていう感じですね。はい、これの利点は、まあ、床に膝がつけないってことで、お風呂のね介助なんかにも使えます。床が硬いフロアとか、まあ、お風呂の中って言ったら結構床が硬いので膝をついたら痛い、そういったケースもこういう椅子とかシャワーチェアとか浴槽台とかそういったものを使うことで、まあ、こういう異常もできるので、まあ、いろんな場所でもね使えるのかなと思います。はい、あと足の位置です。足の位置なんですけど、こっちのベッドに近い方の足ですね、利用者さんのをロックすることになるので、立ってしまってから足の位置っていうのは動かすことができなくなってくるので、膝をね、まあ、曲げすぎない、伸ばしすぎないっていう風にしとかないと、例えば右の膝が伸びすぎていると、立てないんですね。まあ、立ちにくくなります。なんでかって言ったら、その足に体重を乗せたいのに距離が遠くなるので、よいしょって結構持ってこないといけなくなるので苦しいです。でこれを曲げすぎてるとそれはそれで足に力が入らないので、こっちの手にかなり負荷がかかってくるので、利用者さんの足に体重が乗らなくなります。なので本当に90度か90度よりちょっと膝を曲げるぐらいの角度、それぐらいに置いていただく。でこうやると、まあ、これでレッスンの今足に体重が乗ってるような感じですね。で膝折れが起きずに力がスコンって抜けるのをこっちの手で防いでいるって感じです。はい、こうすることで、まあ、くるっと回すことができます。なのでちょっと見えにくかったかもしれないですけど、この利用者さんの右足ですねを、伸ばしすぎるとどんだけ移動距離が長くなるし、曲げすぎると立ち上がれない、力が入らない、力が乗ってこなくなるので、ちょうど位置にしてください。はい、そこだけ注意ですね。はい、とあと1個だけ、じゃあこの椅子を使うとどうなるかなんですけど、まあ、この椅子のいいところはこう高さがね結構変えれるので、自分のやりやすい高さには調整できます。ただやっぱりまあどうしても動いてしまうっていうので、こう乗ってこういざよいしょってやった時に、車椅子じゃあこの椅子が動いてしまうとおどおどって倒れてしまったりもするので、よいしょ、まあ危ないですね、危険なので、まあぜひこういうキャスターのついてる椅子っていうのはやめていただくのがまあいいのかなと思います。はい、ということで、まあ、今日は簡単に異常ができる椅子を使ったやり方を紹介させていただきました。はい、じゃあ山田君からワンポイントアドバイスお願いします。はい、この椅子を使った以上の方法なんですけども、すごく腰にも負担が少なくてすごくおすすめなんですけれども、このワンポイントアドバイス一つだけですね、この椅子の距離ですね。これが遠すぎるとどうしてもこう遠いので危ないですし、乗せにくいっていうのもありますし、ただこれ近いといいかっていうとそういうわけでもなくて、近すぎるとこの押さえる手が詰まってきてしまうので、力がちゃんと支えれなくなって、こう膝折れというかパワーが負けてしまうことがあるので、この距離感なんですけども、その方の手の長さのリーチによってちょっと違ってきたりするので、ぜひ練習でちょうどいいところを見つけてもらうしかないのかなと思うので、はい、そこをちょっとワンポイントとしてお願いいたします。はい、ということでいつもコメント高評価ありがとうございます。これからも介護技術を発信していきますので、チャンネル登録応援のほどよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。